ハンドルが抜けてる。すごい手袋も本格的。もうゲームの域を超えとんな。めっちゃ真面目に話聞くやん。めっちゃ真面目。ゲームやとは思われへんですね。もう未来のゲームはこうなってくるんやろね。自宅でみんなこうなってきそうですね。隣にね VR のゲーセンみたいなのもあるんですけど、それも後日チャンスがあればやりたいと思いますね。うまいっすね、炭。まあでも全然うまい。めちゃくちゃリアル、マジで。下もちゃんと連動して動いてるしね。うまなってきたな、やっぱし。すごいな。おお、難しいな、ここ。南店に書いてあるドラテクって店ですね。